準備はいい？冒険の始まりよ。そうなれたら幸せだけどね。いい人もいれば悪い人もいる。もっと言えば大体の人が他人に無関心よ。焦らなくてもいいわよ。言ったでしょ？いい人もいれば悪い人もいるってね。だからね、ギルドは冒険の窓口。そう割り切って私たちの冒険をするの。とすごい努力してるんだと思う。そこだけは尊敬してる。ううん、ダメじゃない。船を手に入れればいいのよ。一度も操縦したことないやつが操縦桿握る。アンデッドになったお前はレントファイナなのか。この問題はとりあえず置いておこう。後で考えておく。で、そういえば手紙の返事を貯めていたな。またじいさんたちに叱られるのも面倒だ。これほどの戦士がいれば国の奪還は愚か。人間どもの大地を手に入れることも叶うかもしれん。奴は契約書の効果を利用したんだ。今の奴には対戦相手以外は誰も手出しできない。その状態で奴は試合を通して一人ずつ。何言ってんの。あんたの場合はただ汚いだけ。明るい髪ってのはちゃんとしないと。あ、ちょ、髪染めは適当にすんなっつの。しばくよあんた。上辺じゃ好きな人を諦めたなんて言って、本当は諦めきれてなくて、そうやって挫折した子がいんの。だからあんたも同じようになるんじゃないかって。ああ、どうでもええ。うちは部長の査察や。入部希望だかなんや知らへんけど、うちの部員を困らすやつは認められやんな。部活は多い方が楽しいよな。よーし、もなかまい。あ、あとんなやしないやつ。ジンです。4人で地元名古屋を取りまくろな。あれからこの山で暮らしていた。一人ではない、しおりさんとだ。他の子供たちもいた。私の一番古い記憶は燃え尽きた森の風景だ。その日を見計らってガガゴゼンという妖怪が現れた。その日を見計らって。親方、やっぱり怖い。うん、いや、ダメダメ、全身あるのみよ、アルテ。え、手引きって工房に入れてくれるってことですか。はい、屋根の張り替えが一番大変でした。屋上まで私のバイワール木材を運んで、屋根にも登って。私も頑張って開けたから、後で姉さんに褒めてもらう。分かった。赤虫がまだいるかもしれない。上で見張る。人は私たちだ。お前のあの色、赤虫だろ。緑でダメならすぐ処理する方法がわからない。見張っておかないと。ボラボラ。パンデミックだ。パンデミック。350年ほど前、世界は未知の病原体の大流行に飲み込まれた。大輔、お前はみんなの援護にポジションは追って伝える。いや、反応があったということはスリープだな。持ち場を離れたのか。大輔、今送ったポイントに援護射撃だ。軌道確認。ごめんね、森でモンスター倒すときにかかっちゃった。私はフレアリカ、ここの常連なの。へえ、こんなのが好きなん。あなたが天月みちるさんね。今日からみちるちゃんの家なんだから、ただいまでいいのよ。今日は休みだからって昼間から。ところで、みちるちゃんはどうして東京に住むことになったの。ほら、みちるちゃん、食べて食べて。夏の俺はここでさらわれるのを待っている。好きでなら俺に価値をつけてくれるかもしれない。ずっと待っているが来ない。だが昨日お前が現れた途端、ああだ。お前はいいな、敵に。ソウスケ、なんで普通にいるの。家に帰りなさいよ。まず冷蔵庫の中のものをむやみに使わないでください。あと変な格好で外に出るのは禁止。そしてこの家に住むなら今後は家賃を払っていただきます。なんでもないの。ちょっとタンスの角に足の指をぶつけただけっていうか。やっぱ田舎暮らしって素敵よね。都会じゃそもそもタンスなんてないし。それじゃ早速サイトのデザインからいきましょうか。作業時間を考慮してなるべくシンプルに、かつ大胆さも忘れずに。デザインコンセプトは意見が合うわね。私をアースメディアへ返して。あ、それカロンが私に言った。なんであなたがそれ知ってるの。断る。組していい相手とは思えない。
そんな笑い方をする人間で信頼できるやつを見たことがないからよ。今すぐ。もう見てられないんだから。むしろ私が一緒に学校へ。ハグは世界の挨拶。心臓の人じゃないの？綺麗な心臓。おせじるなら見た目を一度味わえてほしいです。お友達からなら。あら偶然ね。ご機嫌いかがかしら。この間のこと誰にも話せなかったみたいね。偉いわ。褒めてあげる。そんなに私が怖かった？意外と負けず嫌いなのね。しかも正直も。すごいじゃない。警察に連れて行けば表彰。白髪のエルリヒちゃんはな、ものっそい大きい狼でな、懐も広いからな、こんくらいで怒ったりしーひんって夢は思うねやんか。夢が？確かに怖いとかはあんま思わんけど、狩人なのに弓が苦手なのは堪忍してな。別に。あのさ、春樹も中間テストで忙しいと思うけど、勉強を教えてよ。計算問題のどこがわかんないのかもわかんないんだよね。え、私の？あるけど、見せたくないかな。まさか！来るなら、もっと本気で来い。立花は崩れるほど胸がないから大丈夫なのだ。まさか、お金を。騙し取られたのか？ぼったくられたんだな。この店の責任者に話がある。謁見を求める。当たらない。何者だ。嫌いだから、それだけよ。気づいてないの？そうね、今さら戻ってくるなんて思わないものね。許せない。それに昔はこの町に住ん、自分で行ったのよ。お母さん、千咲さんから連絡は？ん？ないよ。なんか信じられない。光が戻ってきてもう2日経つ。千咲さんが来ないからじゃないのかな。つむぐだってあれっきりだし。ねえ、お母さんから連絡すれば。光まだ本調子じゃ。違うって。世界大会出場者の実力は本物だった。僕らの乾杯だね。レイジ、作るよ、このガンプラを。ビルドストライクガンダムを。最高の、最強の機体。ヒカ星矢の巡礼は何度見届けても心が躍るものだ。数えきれないほどの犠牲を乗り越えれば、必ず炎のように燃え盛る未来を迎えられるのだと君たちは信じさせてくれた。戦士たちよ、これは命令であり。前に私が言ったことを覚えてる？狩りではむやみに獲物の後を追いかけるよりも、獲物が考えてることに気を配る方が大事だって。風霊はラフの人々が混乱に陥ることを望んでる。私たちの足並みが乱れ、限られた人員。それはとても貴重で危険なものだ。それより純度がいいのは伝説のルーン原石くらいだろう。戦争用の武器に使われるルーン原石は重要な戦略資源だ。坊や、それは誰にも見られないようにちゃんとしまっておいた方がいい。まあね。ある人が言ってたんだ。休息を取ることは働くのと同じぐらい、いや、それ以上に大事だって。私ら学食で食べてたから、よりもすぐ、いたいた。よりー、かわいいお客さんだよー。やっぱあれか？一年生ちゃんのことを考えながら書いてんのか？確かに、恋バナとか興味ゼロだったもんね。お母さんたちもスケート場行ったよ。お姉ちゃんはこれから行くの？サークルのクリパールから今年はパス。じゃ、鍵閉めよろしく。神経質めが、着物は汚れてなどおらぬわ。耳に花札のような飾りの鬼狩りはお前じゃの。面白いの、面白いの。十二気づきである私に殺されることを光栄に思うがいい。遥か昔のこと、深淵王との戦いが終わった時、
生き残ったドワーフはほんの少ししかいなかった。アンバルは作られたもの、ドワーフの姫の形代。強制はしない。指輪王はアンバルが作られた。いつにも増して神器臭いな、めぐみ。おつやかよ。私を名字で呼ぶんじゃねえ。ああ、殺す以外なら何してもいい呪術合戦だ。で、やるだろ。仲間が死んだんだもんな。戦知識だけはあって、それで他の信者にいい加減なことを話してたら、いつの間にか兄弟一のピッって勘違いされてカンプになっちゃうし短い間でしたが、抱きに教団で過ごした日々は私の宝物です。もう思い残すことは。お前は喧嘩弱そうなのに、なんで東満の隊長張ってんだ。どう考えても八海の方が上に立つ器なのに、こいつはその気が全然ない。ああ、ひなちゃん、気悪くしないで。弟は異常な奥手でな。八海にとって三ツ矢は兄貴分だ。パイセン、祭りとか来るんすね。意外。ああ、ひょっとして、ハヤチと会えるかもとか淡い期待を抱いてのこのことやってきちゃったり。おい、さっきくじで取ったやつ。そうっすよ。あいつ来るかもよ。うちのペットが取られちゃうって。お嬢様、メイドカジノは初めてですか？そうなんです。でしたら、こちらのスロット、私、萌え萌えポーカーのディーラーでして、この後のゲームのご案内に参りました。そうですね。メイド様でしたら、チップが足りなくても参加できる方法をご提案できます。提案？何？ああ、ミックね。付き合いはこっちの方が長いっていうのに。フィリップくん、今度はキノコの検索にハマっちゃってさ、一番見たいなんとかっていうキノコを翔太郎くんが、昔風吹山で見たことがあるって言ったら、じゃあ連れて行ってくれてもいいってなっちゃって。そうなんですよ。そうですね、久しぶりに起動したので。私はこの子のお姉ちゃんじゃないわ。私ね、壊れているの。私は旅に出るんです。だからお別れしなくちゃいけないんです。わかりません、遠いところなので。 YouTuber って職業として成立するんですか？広告収入だけですよね。おばさんがなんでここに。おばさんがなんか恋愛相談を。なら、あんたが頭下げて回収すれば、このまま龍炎が退学になるのが一番いいんじゃないの。あんたも本望でしょ。もし渡す気がないなら、最後に散財してたはずよ。必死で貯めたポイント、こんなところで吐き出すんだから。あいつに変な借り作った。あなたのそういうところ、上層部は評価しているようだけど、下の上では蜂蜜、心の中は氷じゃないの。訂正する。あなたは舌も心も蜂蜜、ジャムと砂糖も加えたいくらい。サングラードの白バラなんて呼ばれるようになった。よっす。由比ヶ浜さんと引ヶ谷くんはここで何してるの？ううん、好きでやってることだし。そういえば引ヶ谷くん、テニスうまいね。引ヶ谷くんさえ良ければテニス部に入ってくれないかな。みんな付き合ってくれるからもう少し頑張りたい。医者に見せろ。姫は無駄に命が散るのを好まない。そういえば上官への手出しができなくて困っているようだな。その斧で烈火と竜ととの国交を断つつもりか。烈火の天命宮大長官の周備殿でしたな。あなたもぜひご心配。はーい、わかりました。冬美先輩、敬う相手を選んでるからだよ。そのくせベーコンによるメスキートの香りはビシビシと強烈、とんでもない美味しさ。ふざけてんじゃねえだろうな。こんなビーフシチュー見た。私の拳が世界を再生させる。私の怒りが世界を浄化する。私の憤怒が、拳の怒りが、私のこ、いい？これに懲りたら迂闊な真似はしないこと。次は見ない足にするわよ。悩み相談すか。じゃこのルプスレギナお姉さんに任せるっすよ。質問カモンっす。相談に乗るとは言ったすけど、ちゃんと答えるとは。まあいいっすか。はっきり言えることは、村長を誰がやろうと、いろいろなし。あの時あいつらに反撃できたのは
鬼とお前だけだって。デストロイヤーのくせにやるじゃんか。よくない。人の呼び方ってのはな、大事なんだよ。その人のことどう思ってるかの表れなんだよ。私がお前にサイミアの使い方を教えてやるよ。またあいつらが来た時戦い、10秒で内容が伝わるものって先日も言いましたよね。そうでしたっけ。まったく、書くのだけは早いんだから。いいんじゃないですか。職業作家さんなら普通の理由ですし、それがやる気につながるならこちらとしては何だっていいんです。あ、先生のやる気を出させるぜ。ところで、お嬢には最近とても素敵な恋人ができたとか。よく遊び相手として小さい頃から一緒に育った仲なんです。お嬢には申し訳ないのですが、私はやはりそれ以来、私はあらゆる訓練試練に耐え、日々精進し強くなったんです。それこそ僕と君とは初対面じゃないか。本当に助かったな、君たちの。ああ、もう慣れっこさ。思い出を引き裂くのが僕たちの仕事なんだから。それがさ、あいつまた会社買って。うわー、最悪。男ってバカだからすぐエブイの真似したがるんだよね。ねっつの。マジか、あんたの彼ヤバいんじゃないの。どんなもんか見に来てやったよ。